はい、ももちゃん、ここ、はい、クロスケ、クロ、ダメ、そうや、クロちゃんダメ、ほい、泣いてる。はい、一人で元気。目が光る。んそっちも光っとんね。ちょっと黒ちょっと光ってね。気のせいか。ほら、ここはおとなしい。眩しい。ちょっとしてほら、誰どこ出すな。にゃ、なんだなこれ。キャベツチクルコ。大きいだ。爪いっぱい入ってる。
なんだろこれ。通知ピクリピヨンピヨンって。お父さん消し。僕病院に行ってないからこれから行くのって。ケージ大好き。少しないよ。白と続いたって言うんだよ。子供間はぎ。これ以上今日お金かけてみない。白も1万円取られるよ。だからいい。今日はいい。ちょっとゴミ箱さん入ったけんこれ。うんちょさんね。じゃあ黒も入ったよ結局。黒あんだけやだがったらさ。じゃあもうあんだけ出せって言ったらさまだ入んなか。自分から入るっていうのに。そう。閉じ込められる。閉めるよ。隠れたかもう。帰ってきたよって挨拶したな。もう逃げた。お兄ちゃん。もう逃げちゃった。全部さ履いてみんなか。白あんた好きね。ダメだ閉め。じゃああれだけじゃん。すごく入っと。ちゃんも入るよ。誰だチャーか。これ追い詰めて。持っていった。なんだ。誰の中っ腹できたの。自分で睡眠な持ってこねえろ。あんた生きたこれ。生きたじゃん。あとダメだの。あと終わったなかあんたも。さとちゃんは虫殺さねえもんね。あんた偉いもんね。興味ない。する。もうちょいするのね。返してくるよ。そんだけ水は興味ねえろ。ね。水の顔してもいいしね。見ていたところです。もう真っ暗だから見えない。誰が泣いたくない。誰がいたの。あんたではねえよな。ママも言った。誰？ちゃうか。誰が喧嘩したの？考えないのは見たしかいね。帰り。帰るわけにいかんか。来い。どうせまた外でいいの？はい。来いよ。帰んねえな。